之前一直冇社交账号嘅日本男神木村拓哉喺旧年年底进驻微博，几乎每日都会更新，到现时为止已经吸纳过百万粉丝关注。其中头号 fans 罗志祥仲因为经常喺木村出 post 嘅第一时间送上评论而成为热话。呢日木村喺上海出席品牌活动时，都话好开心可以透过社交平台拉近同粉丝之间嘅距离，所以佢都会继续同大家分享日常生活啊。いや、すごくなんだろう、カジュアルで、まあ、僕自身あんまり大きいニュースはないんですけど、でもウェイボを始めさせてもらって、たくさんの方たちとのコミュニケーションを毎日取らせてもらってるというか、なんかすごく今日何を皆さんに届けようかなっていうそのチョイスをするのもすごく自分の中の毎日のルーティーンとしてすごく楽しみの一つに増えたので、逆にすごく皆さんにはたくさんありがとうを言いたいなっていう気持ちでいます。我们都知道罗志祥是您的大粉丝，之前您和罗志祥的对谈呢，也在网络上引起了很大的话题。您的粉丝们呢，都非常羡慕罗志祥。在那之后，您和罗志祥还有后续的交流吗？続いてます。はい。たまに僕からメッセージを送ったりとか、彼からメッセージが送られてきたりとかしてますね。木村最近又有新劇推出，在劇中他演一个大厨，虽然第一次演厨师，但他的表现非常出色，观众都赞他非常有升级厨师的感觉啊。他就说演厨师对自己来讲一点难度都没有。そうですね、準備したことは、まあ他の出演者の方だったらもっとナイフになれたり、調理器具になれたりする必要があると思うんですけど、自分に関しては以前バラエティ番組スマップスマップという番組で、もう25年ほど厨房に立ってきたので、そういう厨房に対しての慣れ親しみっていうのはもうその間にずっと培ってきた部分があるので、あまり用意するものはあんまりなかったんですけど、でも尾花夏樹というその料理に対して全身全霊で向き合うキャラクターを自分の中で意識したくて、今回特別にその尾花夏樹仕様の調理用のナイフを今回作らせていただいて、でそのナイフで撮影も今行ってます。はい。自从 SMAP 解散之后，木村的音乐事业都随住解散而终止，但早前他就宣布会回归乐坛，还说会推出个人专辑。 Fans 当然很关注木村新碟的制作进度，不过他就说所有东西都还是构思阶段。いや、ビジョンはもう本当に全くノービジョンで、自分がマイクをこう握りに行ったという感覚よりも本当にたくさんの方が背中を押してくれて導いてくれて、マイクの前にもう一度立たせてくれたという感覚の方が強いので、まあそうですね、一つせっかくそういう形にしたものを一つ作ったのであれば、それを元にしてみんなで騒げる場所を作れたらなっていうのは今まあ一番具体的なビジョンとしてはそこですかね。